6月20日木曜日です。本日の水揚げ状況はまあまあありますね。昨日は結構出れてるような感じがします。おはよう。そうですね、もう5分目6分目くらいまでは出荷予定になってますんでね、まあこれから結構また増えてくるんじゃないでしょうか。はい、ようやっとまとまった水揚げが見れそうです。はい、じゃあとりあえず見ていきましょう。はい、今日はね抗議数も出てますね。はい、まあ魚の顔ぶれはね大体いつも同じような感じになってくるんですけど、まあそれでもねやっぱ多い少ないによってやっぱかなり相場の変動がありますんでね、ないに越したことはないんですが、はい、こっちの昔の今日はどうでしょうかね。昨日少なかったですよね、値段も良かったです。はい、将来はもうなんか安定の水揚げっていうか値段もそうなんですけど、はい、加工もね今はコンスタントに上がってきてますよね。大あくび、首じゃないけど、はい、こちらはねもう8分目ぐらいまで出荷予定になってます。はい、活魚ですが、そうですね、まあ一応出荷予定にはなってますが、件数自体は少ないのかな。今んとこあんまり出るような予定はないですね。はい、クルマエビちらほらね見えるようになってきましたね。ただちょっとサイズがまだ細いし量も少ないですよね。中にはこうやっていいやつも混ざってくるようになりましたけど、いいね。はい、こちらは一応準備はされてますが出荷予定が今のところないんですよね。ここにも車エビが少しだけ、まだ大小ありますけど、こちらも出荷前個体がありますけど状態が良くないですよ。これも車エビですね。かなり出るようになってきましたが、あとはマズラ、ちょっと細いねやっぱりね。はい、ということでまあとりあえず出荷前のところいいんでね、またあと見に来てみましょう。出てくるのかな、どうなんでしょう。はい、競り場ですがこんな感じですね。はい、6分目ぐらいまでは出荷予定になってますね。はい、とりあえず今日はハモも結構ありそうですね。昨日少なかったからね、いい値段してましたね。はい、こちらの列の手前は小ギスが出てきそうですね。小ギスと、ここにもハモがいますね。大きなマナガツオか。これいいですね、これを超えてます。ちょっと狙ってみたいな。よう来いちゃうね、これね。買うけよ。そこまでおかしい。じゃあ俺も頑張ろう。いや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 、めっそうもない。全長はやっぱ少ないですね。まあ件数やってる件数が少ないからね。はい、はい、こちらも小ギスですね。前の方は全部小ギスっていう感じで、後ろが小物がパラパラ。こちらも小物とエビもね、まあまあ今コンスタントに上がってきてるんでね、
値段もそれなりには高騰するってことはないですね。はい、こちらは7分目8分目ぐらいまで出荷予定になってます。まあどの列も最終的にそのぐらい来そうな感じはするんですけどね。続きがありますね。これ良さそうね。閉まってますね。おー、強い強い。これは高いでしょう、ね。はい、ということで今のところこんな感じでまだどんどん出荷されてます。はい、送り乗りですが水曜日のね中休み明けで鬼の量はねぼちぼちあるみたいですね。はい、下関便ですね。星長がね今ちらほら見えてますね。星長マグロ、まあまあ本マグロもね順調に。おお、結構いい罠が。これはこれどこですかね。下関ですかね。はあ、良さそうね。これ厚岸産、北海道のイワシが来てますね。どうでしょう、ものは。うん、まあまあ悪くはないけど、もう正直言って、ぶっちゃけうわーってほどでもないですね。うん、まあまあまあこれがまた大きくなると相場も変わってくるんでしょうけど、でもそこそこ脂ありそうですね。魚少ないしもらっておきましょうか。これちょうだい小林くん、もらいましょう。はい、また久しぶりに入ってきました。赤目口ベニテグリですね。綺麗だね。はい、またお惣菜出していきましょう。ベニテグリ、はい、こちらはヤイトガツオ、これも久しぶりですね。ずっとねなかったんですよね、何日かね。はい、ヤイトガツオも入ってます。はい、こちらは赤ハゼ、ヒメコダイですね。ヒメコダイ、はい、唐揚げとかね、天ぷらおろしてね、天ぷらしても美味しいですね。これじゃあね、ぼちぼち見ていきましょうか。かなり増えてきたんじゃないですかね。手長、あ、昨日買えんやったからね。今日もちょっと頑張ってみましょう。車エビ本当に増えてきましたね。ただね、小前ですね、どの船のもね、サイズが小ぶりです。はい、小物もかなりありますよ今日は。いいんじゃないでしょうか。あ、何やらごじょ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 、ここでとか赤い、いや、ここぼら、ずっと小木の荷が海の真ん中ですね。梅ぼち、サファイアみたい。うーん、綺麗だね。はい、こちらには釣りのイサキも少し出てますね。よう釣ってますね皆さんね。おお、黒いタイえらい、まだこれ真っ黒ですね。あ、こう、赤旗も、赤旗もこれ結構超えてますね。丸みがありますね。
チューギスも少しありますね。どうでしょうかね。まだ全体じゃないけど、まあまあ少しずつチューギスもサイズアップしてきて、丸みも出てきましたね。小ギスも出てきました。平太郎がありましたね。よっしゃ、この平太郎久しぶりなんで狙ってみましょう。まさほど買うのは難しくはないんですけどね。はい、いいですね。面白い。ペンペン、ペンペンがあります。ペンペン、小よそ美味しいんですよ。およそ はい、こちらも今7分目ぐらいまでいい感じ。出荷中に生まれたんでしょうね。ダランダランダラン、はい、手前に戻ってきました。こっちが出てきましたね。あー、いいね。はい、とりあえずね、昨日生かしてるやつもありますが、また次のをね、1日ごとに買って生かしておきましょう。帰ればですけどね。まあ今日もでもそんなにないんで、やっぱ高いんじゃないでしょうかね、こっちも。はい、こちらはもう後ろいっぱいまで来ましたね。いいんじゃない、もう目いっぱい後ろまで。アオリも出てきました。アオリイカ、大きなもありますね。あ、今日タコよりアオリの方がいいんじゃない。そうよ。いいわね。でかいからね。あー、そうやね。はい、こちらアイヨのカマスも出てきてますね。キンキン。はい、センザキビン来ましたね。どうでしょうか。おはよう。ケンサキ、まあ、イカは結構やっぱありますよね。いいね、これ入ってる。でもね、なかなかあるのに値段下がらないですよね。はい、生ウニも。仙崎はね、まだ黒ウニが入りますんでね。300等が、はい、一応5枚だけ注文出してます。はい、あ、赤にし、美味しいですよね、これ。本当に赤いんよね、これ。ヨナキ。はい、こんな感じでぼちぼち落ち着いてきましたかね。まあでもまだ出荷続いてますんでね。はい、かなりいい感じで大量に近いんじゃないですかね、今日はね。次戻ってきましたが、どうでしょうかね。出荷件数自体はそんなに増えてないけど、まあ、少しずつ魚出てきましたね。はい、天然で。お、これもまあ大きさありますが、どうでしょうか。そうですね、まあ、中3キロ後半から一番小さいので2キロ後ぐらいですか。これいいですね、この小さいですね。これもまあいいんじゃないでしょうか。はい、この後ろは
ああ、ギマがいますね。ギマ、まあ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 、まあ、見た目そのままで、身質もねカワハギみたいな感じなんですけどギマちゃん、ギマの泳ぐとこはなかなか見れないですよはい、その後ろはそうですね、格好ここで、ここにもちょっと可愛いかな、メダカガレーがありますけどね。このメダカガレーがねめっちゃ高いんですよね。今すんごい高騰してますもんね。買えないです、とてもじゃないかね。ほんとすごい値段です。はい、こちらはイサキ釣りですかね。イサキが少しだけ出てきてますね。元気でバンドがしゃるし、はい、こちらへヒラメが出てきましたね。でかいね、5キロぐらいあるんじゃないかな。まあ元気そうなけど、ちょっと大きさの割にそこまで厚みがないかなっていう感じですけど、まあ悪くはないんですけどね。まあ当然のことながら高いでしょうねはい、アコウも出てきましたね。これ結構大きいですよ、このアコウ、アコウちゃん。おお、元気いいな。捕まりませんこれいいですね、結構丸みがありますね。はい、アコウ。はい、その他こちらにも小物とタイが少しだけ。やっぱね、まだまだタイも確率的に外れの方がいいんでね、しっかり選んで狙ってみたいと思います。はい、活魚こんな感じです。はい、競り始まります。はい、じゃあね、とりあえず今日も写真もんから頑張ってみたいと思います。明日からね、しけそうなんでね、ストックも買っときたいんですけど、どうでしょうか。アロカ1枚、アロカ1枚45、アロカ1ランカ A か42度、カイランカ A か307番、アロカ42、307、アロカ1、アロカ7000、7000度、カイランカ6500度、カイランカ A か、アロカ6000が1番、1番、アロカ1枚、4000、アロカ4000度、カイランカ3835、アロカ3000、アロカ2ランカ29度、カイランカ A か、アロカ2600円が310番、アロカ2600円が310番、これね、はい。アロカ2 5 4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 アロカ1ランカ A かアロカ6000、6000度、カイランカ A か6000度、カイランカ A か5300円が310番決定、アロカ310番が5000、アロカ1ランカ1番ですか、アロカ1番1番どうかもうダメ、アロカ1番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 1
持ちもの快楽カー200点の快楽カー1000円、ナーローカー1000円の快楽カー600円が310万、ナーローカー600円が310万が1つ、ナーローカー55、ナーローカー55の快楽カー310万、どうせナーローカー5000円が310万が1円、ナーローカー5のあおり、ナーローカー1000円ありがとう。ナロカ4000、ナロカ4000の快楽か39の快楽か3000円が310万円で、ナロカ3000円が310万、ナロカ。はい、あれからね、まだまだどんどん出荷 されてきて、結局この列も後ろギリギリまで来ましたね。かなり増えてきました。いいんじゃない。はい、今日もいました、ガメラ。いい、これよう超えちゃうよ。それ名前つけてやりかわいい名前を、あの、札に書いてから入れる。ウリ血が出てない。はい、今日もアイオの岩垣来てます。はい、これは釣りでしょうかね。クエが来てますね。大きさ的には4キロぐらいかな。あ、でもね、丸々して、まあ生きてはないんですけどね。よう超えてますよ、本当に。これ美味しそうなね。はい、まあでも安くはないでしょう。はい、こちらにも連長が来ましたね。小物も一気に増えてきました。すごいな。はい、競りが2カ所になりましたね。まあそうでしょう、どんどん競らないとね、これ終わりませんからね。お、マナガツオ。はい、2つ。はい、2つあり。はい、はい、小指ちゃんいけ。はい、1500円。1方が1枚が1号、1号は13、1100円の1000、800円で同感が600円の500円。お前がタイガイだよな。250円は12番、250円が1枚、3号が5000、5000の7件が4番、4号の4号、4号の7件が4、3号の1は4000、4号の3番、3号の3号、3号の7件が33、31は366、3、6、7、5、3、7、3、6、7、5、3、5、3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 、5、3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 、5、
今日も境港本マグロ入ってきてます。はい、
なんかだんだん小さくなるよね最初の頃はね100キロ超えがあったんですけどね。でもいいですね、すんごい、ね、なりがいいパンパンです。はい、今日も入荷してます。はい、というわけで競りもねまだまだ続いてますけど、私はこの辺で戻って頑張りたいと思います。はい、木曜日の日だけですけど、今日はね多い方ですね。まあまあ大量に近いぐらい水揚げ量はありました。まあ同じものも多いんですけどね、まあそれでもね、まあパラパラとね結構いろんなもの買えましたんでね、よかったですね。またねちょっと心配なのが、今日からの天気ですよね。今日の後半ぐらいから崩れ出すのかな。今もねちょっともう風が出てますけどね、まあまあまあ天気はまあ置いといて、まあ風さえね出なければね、明日から週末ってことなんで、まあ出れてほしいんですけど、こればっかりはね分かりませんね。はい、ということですが、まあ今日もねしっかり買いましたんで、いっぱい作っていきたいと思います。はい、週も後半木曜日です。今日も一日しっかり頑張っていきましょう。さあやるぞ。はい、それではね戻って頑張りたいと思います。はい、木曜日の水揚げですけど、今日は多い方ですね。結構ありました。まあまあ同じもんって言えばね同じもんなんですけどね、まあまあそれでもねかなりの量がね今日は水揚げされてましたね、良かったです。はい、っていうことなんですけど、まあでもねちょっと、先ほども言いましたけど、これからのね天候がねちょっと心配ですね。今日もね少しもう風が出てる状態なんで、収まればっていう感じがするんですが、どうでしょうかね。だんだん下り坂になってきてますんでね、予報がなかなかちょっと厳しいかもしれませんね。まあ小物に関してはねかなりストックができましたんでね、これでまあしばらく大丈夫とは思うんですが、刺身もんがね少し上がってきてくれるとねありがたいんですが、まあ今もねちょっと刺身もんが少なめな感じでね、まあタイとかね、まあその他いい白身の魚、まあタイもそんなに大したことはないんですけど、いい白身っていうのがね上がってこないんでね、もうこっちに今集中しちゃってるね、みんなですからこちらは結構高騰してますよね、高いです。はい、まあこっちぐらいしかないからねしょうがないんですけど、はい、まあなんとかねしのいでいきたいとは思うんですが水揚げがないことにはねはい、ということで、まあとりあえずはね今日もしっかり作っていきたいと思います。はい、週も後半木曜日です。皆さん今日も一日しっかり頑張っていきましょう。はい、高評価とチャンネル登録もよろしくお願いいたします。カミカミやれやれ。はい、お店到着です。はい、今はねまだ多少曇ってる程度なんですけど、次第に天気は崩れてくるみたいです。いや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 はい、ただ今日もひたすら作るだけ、頑張ろう。はい、おはようございます。おはようございます。昨日は寝落ちしました、ごめんなさい。今日はあげられる、頑張る途中やな、はい、そうよだって無理じゃったもんね、
しました。お一人目、萩さんです。誰ですか？もっさんです。ただの小石台です。よだれが取った。冷蔵庫へ取っとこう。焼けたかな？油あった？油すごい。よっしゃ、味気がすごい。今長蝦夷の炙り完成しました。めっちゃくちゃ脂あります。身はね、鮮度がいいんでね、やっぱもっちもちですね。包丁がね、かなり重たい感じがします。ねっとりとしてね、これはうまいんじゃないでしょうか。はい、見かけたらお試しください。おいしいよ。あっちゃん見て、もっちゃんから買っちゃう。マナガツオの炙りもらったよ。炙り、うん、刺身、完食しました。ごちそうさまでした。はい、今日はね、社長ちゃんの頑張ってね、昨日のと今日のとあげる予定なんでね、コメント紹介はね、明日ね、多分できると思います。こっちは今ね、配達行って今帰ってきたけど、これでもう終わるからね、今日頑張って返事してね。はい、ではまた明日、さよなら。